獣のような体毛で覆われている巨人など初めて見る。こちらに近づくでもなく、ああやって歩き回ってるあたり、貴公種に違いないのだろうが。よし、よく戻ってきた。ここで夜まで耐える必要はなさそうだな。馬を狙った。そんな、まさか。その武器は何て言うんですか。腰につけた飛び回るやつ。同じ言語のはずなんだが、怯えてそれどころじゃないのか。通貨券とか使ってんのか。やっぱうなじにいるってことは知ってんだね。まあいいや、持って帰れば。人は戦うことをやめたとき、初めて敗北する。戦い続ける限りはまだ負けてない。もう動いていいよ。大丈夫だから、この道を走って。弱くてもいいから、あなたを助けてくれる人は必ずいる。すぐには会えないかもしれないけど、それでも会えるまで走って。さあ行って、走って、走らんかい。あと2本打ちつけ。この獲物は大きくて動きが呪い。やった、あと1本。もしこれを外せば逃げられない。外したら私とあの子が。
ただし、約束だ。私がその秘密を明かしたとき、お前は元の名前を名乗って生きろ。ただ存在するだけで世界に憎まれたんだ。私は大勢の人の幸せのために死んであげた。でもその時に心から願ったことがある。もし生まれ変わることができたなら、今度は自分のために生きたいと。私たちに任せて、ミカサ！王族は散開して周囲を警戒。他すべてで巨人が群がっているところを一気に叩け。ちょ、あんたは攻撃しなくていいから。死ね！やった！トーマス一！バカ野郎、下がってろって言ってたろ、エラン。はい、すいません。おい、エレン。お前ら、俺はこんな半端なクソ野郎にならずに済んだのに。もう俺には何が正しいことなのかわからん。ただ俺のすべきことは自分のした行いや選択に対し、戦士として最後まで責任を果たすことだ。 Huh?
だ。やるんだな。今ここで。ああ勝負は今ここで決める。そうつき続けたことへの罰なんだって。巨人だ、逃げろ。そこには自由が広がっていた。仮に運命ってやつがあるなら、その気まぐれさに笑うしかなかった。でもその時私は誓ったんだ。もう嘘をつくのは終わりだ。もう二度と自分には嘘をつかない。自分
分に正直に生きようって。お前ら今すぐ飛べ。総員散開、巨人から距離を取る。人類がこの地上に生息できる将来など永遠に訪れない。エレンを奪い返し即帰還するぞ。心臓を捧げよう。ミカサ、教えてくれてありがとう。私にマフラーを巻いてくれてありがとう。何度でも巻いてやる。これからもずっと俺が何度でも。Aside from my soul.